やく完成したぜ。海賊要塞百鬼富岳、こいつはどこまでも自由な船よなあ、せいか。おもちゃを好むは愛も変わらずだな、カラス。お客さんだ、整備の当番以外は出てこいや。了解っす。あの前に立っているのがもし私であったら。ああ、この船には鬼の牙が仕込んである。いいか、鬼の牙に噛まれると痛いんだぜ。あんた密航かい。船酔いしても知らねえぜ。やるぞ、俺の代わりに黙祷しといてやってくれ。我らは魔王の軍だ。師匠、ショートとかさ。高上がりの方がはるか手応えるわ。妥協はしないと認めよう。良い回答だ。お次は鬼の爪だ。これまたすっげえ痛いぜ。なんという痛そうな仕掛けだ。残る一つにて楽儀を見せよう。さもなくば眷属が席ここに果たせ。あなた映し鏡となり、沈み、やがて未来が訪れる。その中で暮らす人の子などお構いなし。兄貴、持ちませんでした。長祖壁って大船に乗り込みたいやつ、寄ってきな。立ち足から浮き足、引くしかねえか。見せてやりたかったぜ、異国の運命よ。やべえぜ兄貴、北進星が消えそうだ。カラクリ整備も大事なお仕事ってやるよ。揃いも揃って姿がいわ。よう誰と忍じておるか。今のやるども、くらえ、くらっちまえや。当然だぜ、兄貴。今はお前に風がある、そういうことだ。あんたは知らねえな、鬼の手の優しさをよ。おっと、こいつはさやかが専門かな。確かに我らの火力だが、使いこなせなければ意味はない。それくらいにしといた方が鬼のためだぜ。あんたがいれば鬼に絡まん。鬼に大砲だぜ、あれも。元近くに調子のいいカラスばかりだな。やらども、すっかりさやかがお気に入りじゃねえか。世に従う意志なき小虫など存在すら許さぬ。先代を討った理由も同じか。魔王、いずれまた獣下を見舞おう。新たな戦場でな。
潮時ってもんがある。が、まだそれじゃねえ。生き絶えるこそ、ものの始まりぞ。あんた、超速壁軍のこいつを忘れてもらっちゃ困るぜ。あれ、こんなとこにネジが一個落ちてるぞ。大丈夫かな。波切りの鬼、心も水も思うがままよ。こいつがうちの技術と最下の火力を結集させた最終兵器、その名も百鬼丸よ。足なんて飾りですぜ。最下の名を出す、カラス。涙ぐましき抵抗の策か。褒めて使うわす。なんのなんの、びくともしねえぜ。バカ、百鬼丸がここまで押されるだなんて。兄貴、準備が整いやした。四国中の力、お前に預けるぜ、百鬼丸。カバネはカバネ同士、互い抱いて眠るがよい。私の分がなくなる前に動かなくてはな。百の鬼、その王者が百の傷を刻んでやる。よっ、兄貴。この鬼にも勝手に交わした契約ってもんがあってよ。さやか、お前への借りは今ここで返す。鬼不全、物を思い入れぬか。少子、大海原が、異国の海が俺を待ってるってのによ。三千世界のいずれにも、世を制しうる者はなし。